どうも皆さんこんにちは、ホーと申します。今回もパトロール動画遊んでいきたいと思います。いやー、今までのパトロールは大変でしたなぜ大変かって言いますとね、シフトが組まれてなかったんですよね。なので24時間勤務とかもありましたので24時間勤務というね、ブラック企業並みのひどい体制の時もあったんですが、今回からはですね、大丈夫です。ちゃんとね、シフトが組まれるようになったみたいなので、8時間交代の勤務となるみたいですね。今回はですね、8時間勤務なのでやっていきましょうか。行きましょう。やばい、ちょっと待って、危ないいきなりぶつかったらダメだからね。よーし、やっていきましょう。そしてね、なんか右下の方にメーターが出てると思うんだけどね、これは今のスピードを表してるのはもちろんなことなんですけどね。メーターの下に、うわ、ちょっと待って、誰か撃ってきた、マジか、やばい、誰、やばい、誰か撃ってきた、マジかよひどいな、もういきなりこれだからね。これなんだろうね、誰が撃ってきたんだろうね、ちょっといまいちわからなかったんだけど、いやー、ちょっと危ねえ。すごいな、もう。勤務早々これだからね。よし、いいでしょう。で、今回ですね、ショットガンも変えました。今回入れたショットガンはですね、バトルフィールド3にも出てくる、ショットガンですね。まあ、こんな感じで、めっちゃかっこいいでしょ？横になんか、ショットガンのシェルがついていて、すげえかっこいいんですけどね。さあ、もうこちらは蘇生できなさそうなので、検視官呼んどこう。まあ、このショットガンを導入したので、アイアンサイトはね、こんな感じで。まあ、ちょっとね、アイアンサイトがね、非常に見づらくて、当てんのがめっちゃ難しいんですけどね。まあ、見た目がかっこいいので、今回はこちらを使っていきます。武器の名前、レミントン870ですね。レミントンの870を使ってやっていきたいと思います。そしてピストルの方なんですけどね、アメリカの警察官がよく使ってるグロックを導入しました。これですね、こんな感じで、なんかいきなり雲が出たな、びっくりしたこれもちょっとね、使ってやっていきたいと思います。さて、それではもう死体は消えたね、 OK。 ではちょっと勤務を開始しましょうかね。上に行かないとダメか。よーし、それではやっていきましょう。いきなり撃たれちゃったけどね。まあ、こんな感じで、あなたの勤務時間は8時間ですよ、ということですね。これで無事に8時間生き残ればね。まあ死ぬ時もあるんで、生き残れば給料がもらえますね。もういきなり喧嘩がありますね。ちょっとやっていきましょうか。生き残れば給料がもらえます。そして給料もね、働きようによってはね、変わってきます。ではちょっとやっていきます。よし、大丈夫かな。喧嘩が起きてるね。ちょっとね、体力少ないよね。大丈夫か。うわ、どうした、なんか、びっくりした。君は一体なんだこれ。ちょっともう、しまったな。もういきなりすげえびっくりしたんだけど。一体今何が起きたんだろうね。いまいちわからなかったんですけど。すごい、事故の量がすごいけどね。やばい、死んでる。あー、ちょっと待って。いきなり降りすぎた。しまったわ、これ。痛い。私が死ぬよ、これ。マジかよ。ちょっと待って。死んじゃったか、これ。手を挙げろ。やめるんだ。ちょっと到着が遅れてしまったせいで死んだ可能性がありますね、これは。 OK、 こんな感じでね、1人逮捕したので5ドル入りましたで、経験値は210ポイントですね。こんな感じで経験値とお金が入ってくると、で、最低賃金は7500円かな75ドルでしたね。
75ドルだから7500円だよね。が最低賃金で、まあ働きようによってはどんどんお金が上がっていきますね。最高確かね、8万円まで。日給8万円ってすごいよね。なんかもうあれみたいですけどね、 PMC のコントラクターみたいな感じなんですけど、エリート社員みたいな感じなんですけどね。ちょっと8万円目指してやっていきますか。まず救急車呼ぼう。しかしあれで500円っていうのはちょっとね、少ないような気がするけど、よしよし、治療しておきましょうか。治療費だけで500円が飛んでいきそうだけど、よっこらせと。よし、あと味方呼んどこう。よしよしよし、いい感じだ。ありがとう。ちょっと救急車の到着が遅いな。さっきぶつかった人のとこに行きたいんですけどね。よいしょと。で、今回ですね、もう一つ変えた点があります。警棒ですね。警棒をちゃんとした警察官が使ってる警棒にしました。めっちゃかっこいいでしょ、これ。なんかこれ伸ばすタイプの警棒だよね。振った時に伸びるタイプの警棒で。すげえかっこいいな、これ。長さもね、ちょっとデフォルトと比べて長くなってるので、その分ね、威力が高くなってますね。よし、あとはちょっと手当てしてもらいましょうか。こちらの人生き返るかな。到着があまりにも遅すぎたせいで死んでしまってる可能性あるな。よし、あとはちょっと心臓マッサージしてもらって。あー、死んでしまいましたね、これ。あ、どうしたどうしたどうした、誰かとなんかやってるな、これ。味方がどうしたどうしたどうした、やばいんじゃないこれ。誰誰誰、あ、なんかみんな逮捕するみたいだね。やっていこう、私も。じゃあこっち撃ってる撃ってる、あっち撃ってたな。私はこちらを追跡しましょう。あれ、どこ行った。ちょ、まずいなまずいな。あれ。いや、もう結局、もう一人の方がどこ行ったかわからなくなってしまったわ。まさかの逃してしまうというね、大失態ですが。こちらの人とあっちの人は死んだのか。あとはちょっとね、検視官呼んで死体の回収をしとこう。あ、間違えた。よし、こっちだね、検視官は。間違えて違うの呼んじゃったわ。よし、あとは回収してと。これあんまりのんびりやってるとね、8時間がすぐに過ぎちゃうので、急いで違う場所に行きましょうか。さすがにこんな大変なので、7500円だったらね、悲しくなるからね。よし、お金儲けよう。で、今回ですね、メーターが2つついてると思うんだけどね、上の方はスピードメーターで、下の方が燃料系ですね、ガソリンのメーターとなってます。これね、ガソリンを給油しなくてはいけないというね、システムもあるので。そしてもう一個面白いのがね、これですね。これは何かと言いますと、上のやつはあと22分仕事をしなければいけませんよというのと、現在お金が何円あるかというのが分かりますね。今は5ドルありますね、先ほどターンオフした分で。ちょっと待って、どうした、何かあったか、これ。ちょっと待って、降りてくるんだ。君か、降りてくる。ちょっと待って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 、あとは味方が逮捕するかな。よしよし、私が逮捕しましょうか、じゃあ。よくわからないけどね、なんで何があったかよくわからないんですが、めっちゃ集まってきたな、これ。マジかよ。よしよしよし。まあ他の人のやつを取るとお金はもらえないのか。
経験値が10上がりましたね。まあこの経験値は何になるかと言いますと、なんかランクが上がるみたいですね。自分のランクが上がっていくみたいで、最終的にはなんか所長になれるみたいだね。まあちょっと所長も目指しましょうか。さあこれで回収できたので、ちょっと逃げましょう。まあそしてね、もう一個言い忘れたことがあるんだけどね。これ下の方になんか黒人の顔があるんだけどね。これは何かと言いますと、今自分の身長を表してますね。今どういう状況かというのを表してて、まあこれは、今の状況は普通だよみたいな。お腹空いたらね、お腹空いたとかね出てくるんですね。でお腹空いたらね、ちゃんとファーストフードに行って飯を食わないといけないというね。なかなか面倒な仕様なのですが、面白いよね。ちょっとヘルメットつけてないですね。よし、やっておきましょう。これもどうなるんだろうね。お金入るんかな、これで。ちょっと試してみたいと思う。さあ、これでちょっと一旦ですね。すごい撃たれてるね、これ。めっちゃ弾丸がすごいことになってるけど、あーちょっと待ってね。まずエンジン切ってもらいましょう。あ、逃げた。マジかよ、逃げましたね。でこの人の免許証は免許切れになってますね。逃げてるな。ちょっと待ってね。どうやって止めるか。あ、味方が来たか。味方も一緒に追跡するみたいだね。おーしょし、諦めたね。それでいい、それで。バイクはね、ちょっと諦めた方がいいよ。味方なんか平気でぶつかるからね。骨折どころでは済まないと思うからね、早めに投降した方がいい。よし、逮捕しよう。さあ、これで、一体いくらもらえるんだ、これ。あー、これは、経験値しかもらえないんだね、こういう感じだと。お金が欲しかったらちゃんとあれだね、ミッションやりなさいということか。よし、これも回収してと。じゃあちょっとどんどんさ、あれだね、無線でミッションを受けていかないとね。よし、これでいいかな。あとはちょっと味方が到着するまで待ちます。で他にもちゃんとね、あのメーターのとこね、連動してるんだよね。ライトをつけるとあれだよね、ライトがつくとライトの場所がね、ハイビームとかね、ちゃんと細かいよね。いろいろ細かくて、なんかバッテリーのマークもあるんだけどね、これなんだろうね。エンストとかするのかな。でこれあれだよね、ハンドブレーキかな、ハンドブレーキマークがつきますね。これちょっとやっていきたいと思います。すごいですね、武装したやつらを追ってるみたいですね。ちょっと私も行きたいと思います。味方も3台行ってるね。あ、これ遊園地じゃない。デルペロって遊園地だよね。この車両もデルペロって書いてるよね。お、来たんじゃない。どこだどこだ。あー、いたいたいた。現金輸送現金輸送車狙ってるな。どういう感じだこれ。ショットガン出しとくか。さ、これ撃っていいんかな。どうす、やばい、撃ってきた、撃ってきたな。普通に撃ってくるな。どうするんだろうね。やばいやばいやばい、これもう殺すしかないね。オッケーオッケーオッケー。中にあるお金がないんだけどね。お金は取られちゃったのか。おお、2ドルゲットだぜ。よっしゃー、2ドルと200ポイントの経験値をゲットしました。49秒で2ドルを稼ぐというね、すごいでしょこれ。49秒で2ドルはなかなかないよね。すげえ高時給だけど危ないなこれは本当に。
命からがらの2ドル、49秒で2ドル稼ぐ代わりに命をね削るからねやっぱりですね、お金は取られてしまったようだね。探したけどお金は出てこない全部取られたのか。しかしこれ久々に見た、この車久々に見たわ。これね、防弾車だからね、すげえ硬いという。あ、そっか、まず検視官呼んで遺体の処理をしとかないとね。すごいひどいな、もう踏みつぶしちゃってるよそれ。そんなことしたら片付けんのめんどくさいからやめた方がいいんじゃないそれひどいな本当に。よし、なんか遊園地の中であるね。不審者が現れたようだね。ちょっとやっていきたいと思います。あ、ビーチの方で不審者か。しかもこっから行くのはあれなんですけどね。よしよし、いい感じであるじゃん階段が。さあどこに不審者がいるんでしょうか。ちょっとテーザー銃の準備するか。これをいつでも出せるようにしといて。あそこかな。あ、立ってますね。何してるんだろう。ホームレスみたいな人がいるね。何をしてるんだこれどうしたどうした、なんで逃げるのこれ。君なぜ逃げてる。 LSPD です、動かないで。どうした、なぜ逃げる。これどういうことなんでしょうか全く理由がわからん。どうしたこれ。ちょっとあとは持ち物の検査と薬物の反応見ておきましょうかね。なぜ逃げたか意味がわからないんだけど。あ、お金もらえた。5ドルもらえたぞこれ。すげえな。なかなかいいな、これ。さあ、これで、ね、持ち物なんか持ってる？何も持ってないですね。じゃあ薬物の反応見ましょう。これで薬物の反応あったら、あ、コカイン使ってるね、これ。もう一個の方で調べるか。ん、どうした？なんか撃ってる、なんか撃ってる。ん？誰が撃ってる？ちょっと待って待って、なぜ撃った？君。逮捕しろ、こっちは。なぜ発砲した、ここで。いや、外してよかったな、これ。よしよしよし。謎いよね。びっくりした。こっちの人は何でしょうかね。これはお金もらえないんだ。こっちの方がお金欲しいな。よし、二人とも運びたいと思います。これはちょっと別々に運びましょうかね。よし、これでちょっと味方を呼んでおきます。やあ、こんにちは。おお、いい感じだ。かっこいいね。さあ早く君は向こうに来なさい。さて帰るか。違う場所に行きましょうかね。ちょっともう少しで勤務が終わってしまうからね。今日はあんまり稼げなかったな。ガソリンはあんまり減らないんだねこれ。結構使っていけますね。このスピードメーターを使ってね、車の加速性能を調べてみたんですけどね、どれほど加速できるかっていうのを調べてみたところ、160キロまで加速できましたね。それ以上はねちょっといかなかった。まあ180近くまでは行くんだけどねまあちょっと道が狭いからね、160が精一杯かなというところですね。よし、やっていこうかな、なんか。これちょっと遠すぎるので行きませんね。
SWAT unit terrorist activity in Textile City. Dispatching SWAT units from police headquarters. うわどうしたなんかこれ。うわちょっと待って。なんかすげえぶつかってきたんだけど。これお金にならないんだろうな。マイカ追いましょうか。めっちゃぶつかってるね、向こうの車にも。ちょ、味方呼ばないとまずいな、これ。味方呼ぼう。まず、手配マークつけないとね。よし、これでいいよ。めっちゃ逃げてるな、これ危ないな。こっちも120キロぐらい出してるからね。これだよね。よしよしよし、これで手配をつけて、OK。行きましたね。あとは味方呼ぼう。ヘリコプターも呼んでおきましょう。これであとはですね、どうするんだっけ。あとはロードブロックの作り方忘れてしまったわ。降りてきて。意外とあっさり捕まえれたな。前回入れたなんかロードブロックのプラグインがあるんだけどね、それの使い方が忘れてしまったわ。まあいいでしょう。ということで10ポイントの獲得でになりますね。ん？なんかいろいろ持ってるな。使用済みの注射器もありましたね。ワイヤーカッターと、なんで私が入ってるんだこれ。これどういうことだ、反対だぞこれ。私が入るんじゃない。なんで僕が入らなくちゃいけないんだこれ。君が入るんだよそこに。びっくりした。よし入ってくれましたね。これでいいでしょう。ん、ちょっと待って、ノーヘルがいたな。あとはちょっと車内もね、調べておきたいと思います。これでなんか見つけたらいいことあんのかな？特に車内には何も入ってないですね。車内に入ってない。あ、入ってましたね。謎の、あれだよね。よくわからない、錠剤が入ってましたね。何の錠剤かはわからないので調べましょうかね、後で。さあではちょっと牽引車が来るまで待っとくか。あとはちょっと修理しときますわ。さすがにダサいのでね。まあ修理も本来はですね、ちゃんと署の方に戻って修理すべきなんですけどね、ちょっともうここでやらせてもらいました。即席修理ということで。ああ、複数人の味方が倒れてるみたいですね。撃たれたみたいです。あ、ちょっと待って、動いてるのかこれ。反対側の方がいいか。こっち側に行きましょう。あ、撃ってるな、なんか銃の音が聞こえる。ここで合ってんのかこれ。あ、味方が、ちょっと待って、まずいまずい、撃たれてる撃たれてる。ちょっと待って待って、危ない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 。ここで死んでたまるかって感じだよな。味方呼ぼう。やばいやばい、めっちゃ撃たれてる。うわー、マジかよ。いやーマジかよ。あと5分ぐらいで終わりだったのに。あと5分で、あれだよ。マジかよ。あと5分で勤務終了だったのに。最後の最後で死んだわ。ということで、今回ですね、獲得したお金は16ドルですね。さあ、それではですね、また次回お会いいたしましょう。大丈夫だね。なんかさっき銃撃戦が聞こえたけど。いやー、もうちょっと治療しておきましょう。マジか。ちょっとね、ここら辺のシステムがいまいちわからないんだけどね。
どうやらですね、死んでしまったらお金もらえないようですね。この日の時給みたいなやつが。最低賃金は7500円だと思うんだけど、75ドルなはずなんですけどね、もらえてないということは、どうやら途中で死んでしまったら、シフトを勝手に降りたということになってしまって、その日の時給というか、日給が出ないんだね。つまり今回はめちゃめちゃ働いたのにたったの16ドル。日本円で1600円しかもらえてないというね。もう大赤字ですよこれ。どういうことこれ。大赤字だよね。病院代だけで飛んでいくわこれ。病院代にもならないね。絆創膏代だけでなくなってしまいますわ。ちょっと今回はめっちゃ赤字でしたけど、次回は黒字に持ち直したいなと思います。それではお疲れ様です。